はいどうも、青函溶接職人チャンネルのカジです。あなたのコメントやチャンネル登録、高評価が私のモチベーションです。質問感想何でもいいのでコメントいただければ幸せます。はい、今回はバックステップという溶接法を紹介していきます。皆さんはバックステップ溶接という方法を知っていますか？棒溶接でのスタート時に使う技術もバックステップ溶接というものがありますが、今回紹介するものは別物です。若い頃に教えてもらった時からバックステップと呼んでいたので、今でもこう呼んでいます。今回は半自動で SS の板を隅肉溶接していますが、付き合わせの溶接でも使える方法です。このバックステップという溶接の仕方には3つのメリットがあると思っています。この動画を見て試してみてもらえればと思います。それでは今回も行ってみよう。はい、今回は半自動のバックステップ溶接について解説します。まずは図のように普通に溶接します。ちなみに溶接中の画像はノイズだらけになっていたので加工しています。視聴しづらいところがありますがご了承ください。また私は普段500ミリくらい溶接しつないでいますが、この動画では省略しビードを短くつないでいます。この順番で溶接すると仕上がりはこのようになります。次に図のような順番で溶接します。バックステップの溶接法とはこのように溶接することを言います。実際にバックステップ溶接で溶接してみます。スタートに当たる部分だけはノロを取っておきましょう。
バックステップ溶接には3つのメリットがあります。1つ目のメリットはつなぎが均一になりやすいということです。溶接の終点からスタートして溶接すると画像でもわかるようにつなぎの支点が山盛りになりますよね。半自動溶接機で溶接すると支点は山盛り気味になり、終点はクレーターの関係でへこんだ感じで低めになります。そこでバックステップ溶接の出番です。支点に終点をかぶすので山盛りと低めが相殺され均一に近いビードになります。グラインダーやティグでつなぎを化粧するときなども楽になるのではと思います。2つ目のメリットは応力が分散されて歪みの偏りが少なくなるということです。これはティグ溶接でもできるメリットです。図のように溶接ビードの応力は支点より終点に近づくほど大きくなります。バックステップ溶接をすることで図のように応力が分散されます。応力が分散するということは歪みの偏りが少なくなります。またこの溶接方法なら終点が決まっているため無理な体勢になるまで溶接し続けることもなくなり、結果綺麗なビードになります。3つ目のメリットは支点の血管を削ることによって血管をなくしやすくなるという点です。半自動溶接では支点が最も血管の出やすいところとなります。支点をグラインダー等で削っておいてからバックステップ溶接で終点をかぶせると血管は入りにくくなります。まとめるとメリット1、スムーズなつなぎになる。メリット2、応力を分散でき歪みの偏りを少なくすることができる。メリット3、血管を減らすことができる。はい、バックステップ溶接法はどうでしたか？さまざまなシチュエーションで使えると思います。ちなみに私は半自動溶接をするとき常にバックステップで溶接をしています。私の感覚ではこの溶接法は間違いなく効率がいいので、皆さんも試してみてください。この動画が参考になった方はチャンネル登録、高評価お願いします。質問等ありましたらコメントしてください。それでは、ご安全に。